どうも、松任谷由実です。あんあん50周年おめでとうございます。何か自分にとってもおめでたい感じがするのは、創刊の時からお世話になっているからです。お世話になっているというのは、まだ、学生時代でした。美大生だったんですけれども、デビュー前でファッションの参考、食べ物屋さんの参考にさせてもらいましたし、デビューして旅先や何かでも本当に役立たせていただきました。そして振り返ってみると、たくさん時代ごとに登場させていただいてるんですね。で、自分がなんかエッジなことを一人で語ってるような風に見えますが、実は編集方針とケミストリーを起こして、今振り返ってもなかなか身のあるかっこいいいいことを言っています。それはアンアンがかっこいいから。これからも素晴らしい雑誌であり続けてください。アンアン